一玉編み終わりました。またまた画面に入りきれていませんが、全体的にこのような感じですね。成長しましたね。このようにこの辺がなんとなくお花に見えませんか？私はこのこちらのお花みたいな感じが気に入って、この模様を編み始めました。あ、こちら裏返しですかね。失礼しました。どちらが表でもいいんですが、こちらが表な気がしますね。お花模様はここら辺ですかね。綺麗ですね。ところでこの辺でサイズを測ってみようと思います。画面に入りきれていませんが、横は42センチぐらいで、縦がですね、こうやったら入りますかね。ギリギリ入りますね。現在35センチぐらいですね。ブランケットにするにはもう少し幅が欲しいかなという感じですね。ちょっとこのままエコバッグにしたら、こんな横長のエコバッグになって、これはこれで可愛いですね。どちらにしてももう少し編み進める必要がありそうです。それでは続きを編んでいこうと思います。今回糸がこれぐらい残っていますので、マジックノットでもいいのですが、そうですね、気持ちもったいないですが、最後で糸をつなげたいと思います。で、今回運よくこちらのパステルのお色がもう一玉手に入ったのですが、こちらの買っておいたベージュも編んでみたいんですよね。ですので全部使わなくてもちょっとだけベージュで編んでみようと思います。出しますね。これ出せないんですよね。ちょっと考えましたが、ミックスケークのベージュの、このベージュの部分を探してきました。こちらで編んでみようと思います。もちろん先ほどのブラウンのところも何かに使います。今引き抜くところですね。で、先ほどこの状態ですぐ立ち上がりましたが、今回はこの糸とこのピンクの糸ですね。この2本を持ってで、こうですね、この2本をちょっと回してみたいと思います。回して立ち上がったらどうかなと思ってます。回してよいしょですね。回して1、2、3ですね。で、くるんとして、で、このままですね、長編みですね。そうですね。で、この糸をいろんな、この2本ですね、いろんなところに通しながら糸処理、こちらの方が気持ち丈夫かなと思います。
それでは続けていきますね。ミックスケークのベージュで数段編んできました。ここの段からベージュで 1,2,3,4,5,6 現在7段目の途中ですね。糸がですね、今これぐらいなんですね。あ、もちろんミックスケークのベージュはまだまだ残っているのですが、ちょっと濃いめのお色が出てきましたので、またパステルに戻そうかと思います。でせっかくですね、7段目はここまで編みましたので、このここで、そうですね、マジックノットでつなげようと思います。ギリギリ編めない感じですよね。せっかくですので、私マジックノットおそらく1回もやったことが動画でありませんので、やりたいと思います。で次の糸ですね、やりますね。もちろん知ってる方も大勢いらっしゃると思いますし、いろんなやり方があると思いますので、あくまで参考になさってくださいね。いきますね。今までの糸、これからの糸、一般的なやり方で上からで下で下で上ですね。横結びですね。でこちらも同じ、上から下で下ですね。で上ですね。上からでも下からでもどちらからでも大丈夫です、結ぶときは。もし万が一間違ったら教えてください。そしてここギューですね。でこちら側もギューですね。ギューしますね。ギューしますね。そして引っ張りますね。引っ張りますね。ギューしますね。でギリギリで切りますね。この辺で、そうですね、ギリギリで、もうちょっとギリギリ攻めますかね。これぐらいで、で最後ですね、編んでみてちょっと太めに感じたらまたハサミ入れますかね。こんな感じですね。もう少し、あ、すいません、ハサミ落ちました。もう少し小さくできそうだった気もしますが、ではこれで続けたいと思います。だいぶ進んできましたね。横の幅、編んでる時は縦になりますが、がだいたい62センチくらいでした。このような綺麗な模様ですね。だいたい40段弱ぐらいでしょうか。全体入りますかね。あ、なんとかギリギリ入りましたね。もしエコバッグにする場合ですが、今半分に折っているんですね。周りを一度細編みなどで編んで、まあ、ここに手提げをつけて、こんな感じのバッグにするか、もしくは縦にしてもいいと思うんですよね。ここまつってまつって手提げでも十分に可愛いバッグだと思うんですが、もう今回ですね、編んでいてこちらのふわふわ感がとても気に入りましたので、今回はブランケットにしたいと思います。2玉目のパステルが終わりました。正確にはここだけですね。最後糸がここで終わってしまったので、ほんの数十センチですがベージュを突き出しています。ここで糸を切りたいと思います。今回はですね、今から縁取りをしようと思います。今のこのままでも
とても可愛いのですが、まあ、せっかくここまで頑張ったので自分にしては大物ですので縁取りまでやってみようと思います。この糸は縁取りと一緒に編みくるもうと思います。それでは縁取りを編んでいきます。ブランケットの表裏ですが、こちら側が表でこちら側が裏にしようと思います。まあ、どちら側でもお好きな方でいいのですが、まあそうですね、こちらちょっとポコポコとなっていますので、こちらが表の方が綺麗かなと思います。縁取りに使う糸ですが、今回はパンドラハウスさんのウールブレンドを使います。もしよかったらバーコードはこちらです。それでは編んでいきます。このように針を入れて縁取り用の糸を引き出します。かぎ針は変わらず8号です。立ち上がりの鎖編みを1目編みます。同じ場所に針を入れて、この2本を一緒に編み包みながら、細編みを気持ちふんわりめに編みます。次はこの穴に細編みを気持ちふんわりめに編みます。次はここですね。ここに一緒に編み包みながら、ふんわりめに編みます。まあ、これを繰り返していきますね。次はここですね。次は穴ですね。次はここですね。次はここですね。で次が穴ですね。次はここですね。で次がここですね。これを一周編んでいきます。ちなみに角は細編みを3目入れます。そうですね、横に来たらまた一緒に編んでいきましょう。角まで編んできました。ここに細編みを編んで、最後なんですがここに角を作りたいと思います。ここにですね、細編みを3目編みますね。1、2、3ですね。次はこの縁に行きますが、まずここですね。ここにはこのように針を入れて細編みを編みます。この次の目ですね、ここですねにも細編みを編みます。同じ場所にここですね、2回編みました。次はここですね。この位置なのですが、ここら辺に針を入れて、細編みを編みます。次がここなので、この辺に針を入れて、こうですね。細編みを編みます。次はここですね、細編みを編みます。これも明確な決まりがあるわけではないので、やりやすいところに針を入れてくださいね。で、ここに来たら2回ですね。この辺に針を入れて、1回、ちょっと針が滑りますけどね。2回ですね。ちょっと柔らかすぎますかね。で次ですね、この場所に来たらこの辺に針を入れて、1回、ここに来たらまた1回、
ここに来たら一回いいですね。で、ここに来たら2回ですね。これを繰り返していきますね。1回、2回目ですね。で、これを最後まで編んで、またこの終わりに来たら角に細編みを3回編みます。こちら側の反対に来たらここと同じ編み方をして、とここですね、ここに来たら今ご説明したここと同じ編み方をします。最後ですね、その後一周細編みを編んだらやってみたい編み方がありますので、ご説明できたらと思います。一周細編みを編んできました。こちら側はこのような感じですね。で、下側がこのような感じですね。で、最後がここですね。最後は角ですので細編みを3個入れます。今1個入ってますのであと2回ですね。2回目、3回目です。ここから縁編みの模様編みに入りたいと思います。ちょっと大変ですがこれで終わりですので、よかったら編んでみてくださいね。もちろんこの編み方じゃなくてもいいと思います。まずですね、ここから鎖編みを7回編みます。1、2、3、4、5、6、7ですね。次に裏山を拾って細編みを6回編んでいきます。針から数えて2つ目ですね。ここからですね、ここですね、このように針を入れて細編み1回目で、次の細編みがこれですね。細編み2回目ですね。3回目、4回目ですね。5回目、2回目ですね。細編みが裏山に6回編めたら、最初、一番最初に編んだ細編みに引き抜き編みをします。くっつけたいのでちょっと分かりにくいですが、立ち上がりに編んだ鎖編み、ここですね、このようにこうですね、鎖編みと細編みのところに一緒に針を入れて、このように引き抜き編みをします。で、次の目、ここですね、次の目にも引き抜き編みをしますが、ここで一旦針を外して、その次の目に段数マーカーで
印をつけたいと思います。ここですね。今引き抜き編みを次の目、この目ですねに一回編んだところです。もう一度引き抜き編みをしますね。こうですね。でこのようにくるんってしますね。でくるんってしたらまた二目飛ばして、白で見にくいですかね、二目飛ばしてこの目ですね。この目に、この目の向こうがここですね。このように針を入れて細編みを6回編んでいきます。1回目、3回目、4回目、5回目、6回目ですね。次に鎖編みを1回編みます。で、ここでですね、針をくるんって返しますね。こうですね。そしてこの目からここですね、この目からまた向こう側の1本だけをすくって細編みを1、2、3、4、5、最後ですね、6、ここですね。ちょっと拾いにくいですが、最後の目わかりますかね。ここから針を拾いますね。糸を拾ってここに、ここですね、細編みを編みますね。次に印をつけた次の目に引き抜き編みをします。そして次の目に針を入れて先ほどと同じことをします。ここでですね、段数マーカーを付け替えておこうと思います。今、ここに針が入っていますね。次の目に付けておきますね。2回引き抜き編みをしたら、くるんってしますね。失礼しました、くるんはこっちですね。くるんとしてまた2目飛ばして、ここからこの目ですね、6目細編みを編みますね。1、2、3、4、5、6ですね。で鎖編みを1目編んで、針をですねこのように1回転させますね。
でちょっと引き締めますかね。でまた先ほどと同じようにここから細編みを6目編みます。1、2、3、4、5ですね。で最後見にくいですが、ここですね。6ですね。細編みを6目編んだら、次の目に印をつけてある次の目に引き抜き編みをして、で次の目にまた引き抜き編みをしますね。まあ、ここでお手数なんですが、段数マーカーを付け替えると編みやすいかなと思います。慣れてきたらなくても大丈夫だと思います。一緒に編んでくださってる方いらっしゃいますかね。でここでですね、ちょっと分かりにくいんですが、こういう向きですね。こういう向き、もう一回だけやりますかね。こういう風に返して、2目飛ばして、このように拾って、1、2、3、4、5、6ですね。で鎖編みを一回編んで、こうやって針をくるんって一回転させて、でこうですね。ここから1回、2回、3回目、4回目、5回目、最後は拾いにくいですが、ここですね、これです。6編んで、印をつけた次の目に引き抜き編みをして、こうですね。で次の目にまた引き抜き編みをして、でくるんってして細編み、これを繰り返していきます。また角がちょっとですね、やり方が違いますので、一緒に編んでいきましょう。縁編みで角まで編んできました。とこれがですね、結構時間かかりました。まだ4辺中1辺しかできてないのですが、そうですね、もしかしたらこの4辺全部を編むと、このブランケット本体と同じくらいの時間がかかるかもしれません。私は、それでは角ですね、今現在2つ引き抜いた状態です。角は1つの角に3つ細編みを入れましたので、今入ってるところと次と次、この3つが角になります。その次の目に印がついています。この3
つはこのひらひらを2つ編んでから次に行きます。最初のところだけ一緒にやってみたいと思います。まずこの状態からこちら側にくるんってしますね。今までと同じように2目開けてからこの目から6回このように筋編みを編みますね。1、2、3、4、5、6ですね。鎖編みを1回編んで針をこのように1回転させたら またこの目から細編みを6回編みますね。1、2、3、4、5、ちょっと最後は拾いにくいんですよね。6ですね。6細編みをしたら、今までは次の目とその次の目に引き抜き編みをしていましたが、角だけは今編んできたところと同じところですね。ここですね。同じところに引き抜き編みをします。そして今編んだことと同じことをします。編んできました。次はその次の目、角の2つ目に引き抜き編みをします。そしてまた同じように編んで、1回編んできたら今のところと同じところ2番目にもう一度引き抜き編みをして、同じ場所に2回編みます。今編んだことと同じことを角の2つ目、角の3つ目と繰り返していきます。縁編みを1周編んできました。これが最後の目になります。この目から編んだところです。その前の目とその前の目は2回ずつ編んでいます。最後の目に引き抜き編みをするところです。まずは今まで通りターンをして、ここから拾っていきますね。
最後の目を拾って細編みをします。その次は引き抜き編みはしません。一度針を置きますね。最後ですが、こことここをこのように合わせて、こうですね、引き抜き編みで合わせていきたいと思います。針を入れる場所ですが、こちら側はこのように両方取ります。こちら側はこのように一本だけをすくって引き抜き編みをしていきます。それでは編んでいこうと思います。まずこちら側はここから入れますね。2本すくいます。こうですね。でこちら側は1本ですね。向こう側の1本、この糸ですねをすくって糸をかけて引き抜きます。糸をかけて引き抜きます。で最後ここがですね、ちょっとやりにくいのでちょっと手でかけちゃおうと思いますね。こうですね。次の目やってみますね。ここですね。で次がここですね。でまた引き抜き編みをします。こうですね。こうです。次の目はこことここですね。あと3回ですね。こことここですね。ここです。で最後ですね。最後はこことここですね。これをこのように引き抜き編みをして、これでこのまま糸を引き出して、糸処理分の長さですねを残して、糸をカットして糸を引き出します。このようになっているはずです。こちら側が表ですね。あとはこの糸を糸処理して完成です。残りの時々出ている糸も糸処理をしてブランケットの完成ですね。完成しました。全体を取っていこうと思います。ブランケットの撮影は難しいですね。こんな感じになっていますね。また猫ちゃんが泣いてますね。ここが最後の部分ですね。ちょっとアップにしてみますかね。こんな感じですね。多分猫ちゃん乗りたいんですよね。ヌヌおいで。全体入りますかね。ゆっくりゆっくり。
ましたね。ブランケットが完成しました。最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。